やります。随分と間が空いてしまった。間が空いてしまったがためにもうできなくなっているかもしれない。マグネチック入入実況、未来ステージの3です。パート何、未来ステージの3のその何かはもう覚えていない。前回邪魔が入ってね、間違えて消した、邪魔が入って途中でこれはやってしまいましたね。消したデータが、セーブしたデータがクリア。 OK OK OK、 ホールに戻るOK OK。 マグネチック入入のステージの4の2をずっとやってたのか。でそれはクリアしたのをセーブしちまったわけだな。でその OK データを、OK データを間違えてエンコードする前に消してしまって上げられなかったんだ。で、OK じゃないと思ってて、途中で、上げられなくて挫折したやつを間違えてあれしちゃったわけだ。YouTube に上げてこれだと思って消しちゃったんだけど、元データの方。それが、そんなことがあったわけですね。だからこれはクリアしてない。このステージはまだクリアしてないということなわけですね。なわけです。やっちまった。ダブルでやっちまった。これはかなりの戦犯ですな。少なくともこれはさっとクリアしているところをお見せしないと繋がらない。間が空いてるからもう、間が空いちゃってるからもう。殺せ。面白いわ、ニューニュー。ほんと久しぶりにするとね、どっちが赤でどっちが青かみたいな、そういう単純なところすら危うくなる。それが怖い。まあこういうこともありうりますわな。赤しかダメなんだよ。赤しか、青よりは赤、青みたいな、旗振りみたいだな。おー、よし、ここは一応クリアしておくぞ。はい、意味のない捕まりですね。はい、ここで、ジャス、うぃ。怪しいもの。こうで、よし。悪くねえ。ここまではそんなに悪くない。持っていこう。よし、え、あ、ダメ。ちょっとこっち来てよー、こっち来てよー。これ投げると向こうから復活するからな。よし、なんとか。まあここまではスムーズに来れるわ。昔取った金塚並みの感じで。ここって赤いやつが、赤いね、飛ぶやつが、あれがちょっと罠っぽくなってて、あれを意識したらダメなの。一応最後までやってる、一度やってる。それはもう本当のことよ。よし、最後までクリアできたという自信を持っていこう。うむ、悪くない。良きに計らい。苦しゅうない。
よし。悪くない。ここまで悪くない。あら、案外いけてるじゃない。案外いけてるじゃない。やっぱ一回クリアできると、あれだな、脱動みたいなもんだな。脱動って。あばばば、ブブブブブ。焦りがあった。一回脱動したからといって、焦りがあった。だがもうここは怖くね。怖くね。まだまだ。もうあと。一回突破したからって。うち。慌てちゃう。一回突破したからという自信をね。自信を作っていく。あばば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 ば。ひょえー。あ。そういうことしちゃう。全然一回あれしたからって、全然、一回クリアしたからって、そんなに、スッスいけるなら。苦労しないんだよ。うわあ。よし。よし。ちょっと緊張してる。よし。よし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 。これで死ぬとかバカでしょ、本当に。本当にバカでしょ。焦りがあった。こんなところで死んじゃいかんわな。あっ。ここで捕まえよう。ほっ。で、あー。これ捕まえよう。よし。いいでしょ。いいでしょ、いいでしょ。そして俺はいろいろなことを知っている。もうこの時に余裕を知っ、バカなのかな。焦ってんだよな。先になんかあれをしなくちゃみたいなことを思うから失敗するんだよ。ああしてああなってこうなってみたいなことをさ、その箇所箇所で次の動きを予想するからさ、下手なことになるわけで。おお、危ない。今ちょっとびっくりしてリアクションを取ろうとしたら、それで今後ろに下がって落ちるとこだった。そうなるんだ。もう滑りながらもなんか素早くいけるんじゃないかという思い出してきたな。ほら。あ、もうダッシュするとなんか変な方向に足が滑っていく。残機が気になりますね。残機が気になるお年頃。にょー。残機が気になりますね。よし。もう大丈夫。まあ見といて。アザラシの長スタル。あれ、ここで中間まで行かなかったらアザラシの長さだ。中間というかチェックポイントまで行けなかった。こんだけもうあのいろんなパターンの死に方を見せて、それでなおいけんようではな。よし、セーフ。ういよし、捕まる。青に捕まるよ。ほいほい。ちょっと今怪しかったよ。ちょっと今怪しかったよ。ここもうクリアするぞ。ここはもういけるぞ。別にそんな難しくねえんだよ。難しくねえんだ。うわー、あ、うわー、よし。ここでミスるのはバカだからな。ほらよっばーい。いけ。で、俺はもうこいつらが無害な生き物だということを知っている。無害な生き物ということ。あ？あれ？有害じゃん。有害生物だよ。有害生物じゃん。無害じゃないじゃん。ほらほら。ほらほら、来た来た。ほら、横行ったら大丈夫だって言うのも知ってんだよ。うわぁ。うわぁ。ほい。ほい。
ほいほい。ほいほいほい。ほい、よっしゃー、あらー。やったー。ここまで来た。ここの攻略法も知っている。そしてこの先がゴールだということも知っている。ここは何も恐れるものはない。バカ。大丈夫。大丈夫。もう大丈夫。心配しなくてもいいよ。大丈夫。クリアするから。クリアするから。案ずるな。案ずるな。もうクリアは目前よ。ほい。ほい。ほい。よし、よし。よし、よし。ここで突っ走る。うおー。バカー。あそこであの透明の壁にガラスに体当たりしなければもう終わってた。もう終わってた。そのまま行けたまであったな。そのまま行けたまであったを試そうか。そしたら。一個一個ゆっくり行かずに。俺が前やった時に見出した攻略法では、青をこれやって、これやって、あの、青いやつを捕まえて、で、一旦こっちに戻ってきて、もう一回橋をかけて、で、ダッシュで突破するっていうやり方なんだけど、今回それをせずに。よし、勢い行ったー。はい。どうもありがとうございました。なんだこの動画。グダグダじゃないか、もう、なんかもう全部グダグダじゃないか。入りからしてグダグダだし、終わり方もこのグダグダだし。ただ、ニューニューやってると舌がよく回りますね。スパロボとは違うね。10分の間に詰め込める。詰め込んでいける。ということで、ほら、マグネチックニューニューの未来ステージの 4-2 はとりあえずこれで終了ということにします。次、4-3 でお会いしましょう。ちょっとね、動画冒頭でお見せしてしまったけどね。やっていきます。ほら、また。